こんにちは。おはようございます。だいぶ玄関の、自宅でのですね、バケツ苗の方、稲の方だいぶできてきたかなというふうに思います。これから秋にもなってですね、つい昨日まで台風が来てて、無事台風の方ですね、通り過ぎたんですけども、これからまた、秋にかけて、黄金の、お米の粒ですかね、あれができるように、期待して、これからも頑張っていきます。